どうもブス島です。デッドオブザプレイン2実況プレイ始めていきたいと思います。はい、前回なんかちょっとビビりまくってましたがはい、今回からですね研究所に入った資料退治ということでございますのでね、どっから行こうかなっていう感じです。なんかもう何回か倒したみたいですけど、じゃあとりあえず行ってみましょうか。奥から行きましょう。あ、ここから行こう。これからこの事務室にで資料はスティーブさんが倒したと言っていたみたいな、確認のため一度入ってみるか。いや、行けババーンと、ほんと勘弁してくれよ。うわ、ひどいな。あー、ひでえな。血痕のついたホワイトボードが立ててあるなと。スティーブさんに撃たれた男の資料だな。完全に脳も破壊されているから二度と動き出すことはないだろう。女の死体が転がっているな。この女も資料だったようだ。女だからって容赦はしない。資料である以上は人間を襲うことには変わりないのだからな。本当ですよ。彼岸島のね、兄貴も言ってましたからね。もう容赦する必要はないって、もう、アキラも言ってましたしね。まあ、彼岸島ではないですけど。でも、彼岸島って、あれって、無双系にしたら俺絶対面白いと思うんだよな。どっか出さねえのかな。なんか吸血鬼ブワーってくるのさ、こう丸太で。こうもう母言いながらこう振り回したら面白いと思うんだけどな。ねえ、ボス的に鬼がいたりしてね。まあまあまあいいや、それは。スティーブさんは射撃の名手だな。確実に資料の額を撃ち抜いている。さすがだな。この男の脳が飛び散っているな。さっきから脳独特の匂いが俺の鼻を刺激している。そんな匂いあんのか。嫌ですね。あとなんか調べられるのはあるのかな。こうよいしょ。いないと。机の上にはたくさんの書類が散らばってあるなと。机の下には何もないよ。あし、机の下からニョコッとか出てこねえよな。机付近には資料の姿はないようだ。まさかロッカーの中に資料が隠れているとも思えないな。ロッカー側には資料はいないようだ。よし。よし、大丈夫。いや、これ部屋から出んのも嫌だな。部屋から出たらババーンとか言うの、本当に。ちょっとその辺勘弁してほしいな。表で。いや、いきなり来んなよ、本当に。マジで。お、大丈夫ですね。じゃあ奥から行ってみましょうか。トイレを調べてみよう。おう、大丈夫。どこにもないか。小便器の、うわー、なんかちょっと怖いな。小便用の小便器が並んでいるな。まずこんなところに資料がいるとは思えない。俺が入ってきたトイレの入り口が映っているなと。大丈夫だな。あとねえよな、資料の姿を見えない。男前のアネコール、大きな鏡の正面正面に貼ってある。こうして銃を持っているとまるでギャングみたいだな。鏡には俺の姿しか映っていない。後ろが資料が現れてもこの位置は一発でわかるな。久しぶりに自分の姿を見たような気がするな。もう何もねえよ。何もねえじゃん。トイレの入り口には蛍光灯がついていていないため、こっからは薄暗くてはっきりと見えない。とりあえず出ましょう。よし、一旦思ってんで。ああ、勘弁しろよ。大丈夫そうだな。いやー、怖えな。ここなんだ。エレベーターは調べる必要がない。電気は止めてあるから動いてないんだ。じゃあ、あとここは。よし、階段を調べよう。突き当たりだ。これ以上は先に進むこともできないなと。正面にはシャッターが閉められているなと。昨日スティーブさんが研究所のシャッターを全て閉めたと言っていた。あ、じゃあ大丈夫ですね。こいつもその時に閉められたものだろう。シャッターが開いていないということは、この先に資料が入り込んでいないということだ。じゃあいいや。シャッターの上部には赤い非常灯がついている。これ以上進むことはできないな。足場が悪いため階段の途中で資料に襲われないようにしないと、下まで落ちたら大怪我をするぞ。本当ですね。何も感じられない。資料はここにはいないようだ。じゃあ行きましょう。あ、まだか。階段を上る俺の足音だけが響いているな。この辺りには資料はいないようだ。よし。もういけるかな。一度引き返すか。ん？マジ？マジで？いきなりガーンとか、勘弁。あ、誰だ？あ、これ完全資料じゃねえかや。
ブレイーン言ってますね。うわあ、戦闘か。何秒何秒今度。おいおい、ちょ5秒ね。よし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 。あら、うわ、あ、でも今回ちゃんと当たるところちゃんと今気づいたんですけど、当たるところちゃんとマーキングされるんだ。分かりやすくていいな、これは。おお、危なかった。あんな足場の悪いところでやたらに銃を撃ったこ撃たない方がいいな。もし一発でヒットさせてなかったらバランスを崩して転がり落ちていただろう。いや本当ですよ。次はどこを調べようかな。あれはさっき俺が倒した女の資料だ。え、アップとかしなくていいからこういうところでちゃんとするんですね。これ起き上がってこねえよな。俺の撃った弾が頭にヒットしている。あー、これ注射器跡か。これ、この資料は体が腐っていないようだな。蘇生薬の成分である防腐薬、防腐薬か、防腐薬が死体を腐らせないようにしているのだろう。薬の効能が切れるまではしばらく体が腐ることもないだろう。ここにしばらく放置しておいても問題はない。女の資料をこうまじまじ見るのはあまり気分のいいものじゃないな。まあ本当ですね。うん、頭の弾痕からは血と混ざってかなりの量の蘇生薬が飛び散っている。いや本当ですね、血に混じって蘇生薬がすごいな。死体には見たこ、ん、死体を見たところ死霊になってからそんな時間は経っていないようだな。ん、俺の打った弾痕の他に体はどこにも傷が見えないが、間違いない、こいつは蘇生薬もしくは DNV を多く含まれたパープルスカイを注射されたもんだ。こんな若い女性まで薬を打つなんて。いやー、なんかアメリカってなんかすごいらしいですね、薬。ほんと許せない。いやーですね、あとは、うーん、あとはねえか。あー、飛ばしちゃったよ。胸元には紫色の斑点がついて、まあ薬打ったからどうのこうのってそういうことだろうな。これとりあえず行くか。そろそろ他の場所を調べてみるか。え、ん、今トイレに入る人影があった。おいおい、ちょっとセーブしよう。ダメだな、ブス島ビビリですね。とりあえず入っていったんで、ちょっともう一度調べてみましょう。ん、どこだ。今確かにトイレに入ってくるの見たか。変だな、どこにも資料の姿が見えない。資料が隠れているとも思えないし、一体どこにいるんだ。便器付近には資料らしい姿は見えない。だがどこにいようとどこかにいるということは確かだ。でも資料にとはテフテフ歩いてたよな。うん、ないよな他。うん、つってね、確かに資料がここに入ったのを見たんだが、ん、後ろの方で音がする。お、びっくりした、これ資料じゃねえじゃん。おお、くっそ、隠れてやがったのか。これブラディフォックス、これ。何秒、5秒。よっしゃ、お、こんな非常時に俺はなんて意味のないことを。ぐわー、あれはい、死んじゃいましたね。はい、ん、入っていくのを見ると、よしよし、変だ。そっか、鏡だから逆を打たなきゃいけないのか。くっそ、隠れてやがったのか。これどうしたらいいんだ、これ。これどうしようもねえよな。ムーブか。後ろの、うん、敵に銃を発砲することはできない。この体勢のまま、後ろの壁に尻をぶつけてやるぜ。ああ、ムーブが正解だったんだ。はあ、はあ、なんだ、意外とあっけないな。やっぱりブラディフォックスですよね。なんか尻ではなかったな、見た目は。お前はブラディフォックス。はあはあ、そうか、お前が入り口の鍵をこじ開けたんだな。どこだ、どうして俺を襲ったんだ、どうしてここに来たんだ。誰かに頼まれたのか、ダニエルに頼まれたのか。はあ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 、答えろ、なぜ俺を狙ってんだ。にや、この野郎。あ、舌噛んで死んだ。なんだおい、なんてやつは自分の舌を噛み切りやがったって。あのね、舌を噛み切るってこれできないっすよ普通。うん、
震えてるこの俺が、資料と戦っていても決して震えることがなかったこの俺が、資料だけでなく死を覚悟できたブラッディ・フォックスを前にして俺の全身が震えている。何かものすごく大きなものが動いている。今まで敵と言えば資料だけだったが、生身の人間が死を覚悟した上で俺を狙っているなんて、とにかくスティーブさんに報告しないと。このままではいつか全員殺される。いやあ、コールか、ちょうどよかった。どうだ、1階の方は片付いたか。スティーブさん、大変なんです。大変なんですよ本当に。1階ではご苦労だったな。いや、意外と楽勝でしたから。まあ1階の事務所にスティーブさんの倒した資料の死体がありました。さすが刑事ですね。ピタリと資料の額を撃ち抜いてましたよ。あのぐらいの距離なら赤ん坊でも当てることができるよ。それで1階で何があったのか。あ、ライルさんか今度。ああ飛ばしちゃった。ライル、まずコールの話を聞こう。何か、いや話してくれ。ええ、さっき1階でブラティフォックスに襲われたんです。ブラティフォックス、どうしてここに。俺は資料ばかりだと思っていたんですが、それでその男に聞いたら、どうした、自ら舌を噛み切って。舌を、死んだのか。ええ、そいつ舌を噛む前に俺に微笑んだんです。なんて男だ。じゃあ入り口のドアが開いていたのもきっとその男でしょう。そのブラディ・フォックス、誰かに操られてるな。多分な。操る、コールにも分かっているだろう。ブラディ・フォックスにそんなことをやらせてる人間だよ、ダニエルが。そうとしか考えられない。だけどダニエルは直接俺たちのことは知らないと思いますが、ダニエルがブラディ・フォックスとつながっている以上、我々がパープルスカイを調べていたということはすでに報告しているとあるだろう。なるほど、厄介なことになってきたな。これからは資料以外にブラティ・フォックスも敵となるのか。ダニエルは相当俺たちを邪魔に思っているのでしょうね。それにこの研究所に俺たちがいるってことも発覚してしまったようですし、まあ研究所のシャッターは全て閉めているんだ。早々にこの2階に上がってくることはできんだろう。ライル、油断するなよ。油断してるなら常時銃なんか携帯してないよ。まあ確かにね。それでスティーブさん、話とは。何か。その話なら私が。すまない、実はシーラの血液のことなんだが。血液検査ですね。何が分かったんですか。もしかしてクラミジアとか、ヘルペスとか淋病とかそういうんじゃねえだろうな。彼女の血液中にほんのわずかとか DNV の反応が確認されたんだ。え、なんだって。マジかよ。じゃあシーラはどうなるんですか。まだ何とも言えないが、 DNV の反応が現れた以上はこのまま放っておくわけにはいかない。資料になるってこと、シーラ、もしかして。マジかよ。ちょっと待て。どういうことですか。どうか安全な場所に彼女を移した方が。シーラが資料に。そんなバカな。いやちょっとそれは勘弁こむるな。まだこれから彼女がどうなるかわからないが、だがもしもの時のことを考えて。嘘だ、嘘でしょ。ねえライルさん、コール。それにシーラは多分部屋にいるだろう。だがこのことはまだ彼女には話していない。そうですか、俺ちょっと行ってきます。この話は彼女には。分かってます、様子を見に行くだけですから。シーラがこんなことになってしまうなんて。いやー、うっそ、マジで。とにかく一旦ここ出よう。ちょっと手触れちゃったよ。さてどこに行こうかな。もうシーラーって。シーラの血液中に DNV 反応があったとは。いきなりバーンってなんねえよな。シーラが襲ってきたらちょっとショックだな。あら可愛い、やっぱり。シーラ、起きたのか。うん、それより1階でいろいろ大変だったみたいだけど。あ、表のドアが開いてたんだ。だけど大丈夫だよ、全て片付けてきたから。シーラが心配することは何もないさ。ちょっとどうだ体の調子は。どうした。コール、私コールに嘘をついてたの。嘘、どんな嘘。
昨日一人でパープルスカイを探っていた理由。ああ、家でじっとしていられなくて。違うの。本当は私、パープルスカイを撃たれた翌日から体に変化があって。え？まさか、シーランのやつすでに。え、変化とはどんな？あ。見て。ゾンビ化すんのかよ。じゃあ、資料化か。え、マジかよ。これは。そうそう、あれと一緒だよ。間違いない。俺が一回倒したし、女の資料の胸にあったものと全く同じだ。シーだか、そんなになっちゃうの？注射を打たれた翌日、私はこれに気づいたの。急いで病院に行ったけど、パープルスカイは最近出回ったものだから、血清はまだできてないって言われたわ。パープルスカイはいろんな薬品が混ざってできているものだから、もしそれが分かればなんとかなるかもしれないって。だから私、コールに黙ってパープルスカイの出生を調べようとしたの。そんなことか。いやー、早く言ってくれよ、そういうことは。だけど、どうして今まで言ってくれなかったんだよ。心配すると思ったし、もし治らなかったら私。だったらなおさら言うべきだろう。うん、本当です。ごめんなさい。いや、本当、ダメですね。イラッとしますね、こういうのは。痛いか？うん、痛みはないわ。だけど、斑点が昨日より大きくなってるみたい。そうか。とにかく君はここにいるんだ。俺はライルさんに相談してくるから。今頼れる人は彼しかいないからな。わかった。ライルさんに相談してくるよ。ちょっと、これは心配だぞ、シーラ。じゃあ、俺、もう行くけど、元気出せ。うん。いやー、ちょっと、大変なことになってまいりましたね。とりあえず、キャサリンに会ってこよう。コール、どうしたの？真剣な顔して。いや、ちょっとね。どうしたの？いつもコールらしくないわ。ははそうか。何があったの？いや、なんでもないよ。キャサリンにシーラは、のことを話すわけにはいかないな。これ以上思い詰めたらキャサリンは気がおかしくなってしまいそうだもんな。うん？いや、こっちの話。そういえばさっきライルさんがコールのことを探してたわ。ずいぶん深刻な表情だったけど、コール何かしたの？ああ、ライルさんならたった今会ったよと。それで何を言われたの？何、大したことじゃないよ。コール、何か隠してない？別に、ただ研究所にブラディフォックスが侵入してたから、それでね。うん、まあいい言い訳ですね、これは。ブラディ・フォックスが来たの？ああ、問い詰めようと思ったら、自ら舌を噛み切ったよ。なんとも恐ろしいやつさ。そう。そんなに心配するなよ。事件のことは俺とスティーブさんに任せておいてくれ。うん。なんだか、今日のコールは元気ないみたいだね。どっか具合でも悪いの？いや、そんなことはないさ。いつも通りだよ。うん、まあ同じですね。とりあえず戻りましょう。よいしょ。そっか。研究所に行ってみよう。シーラどうすんだろう。コール、シーラの様子はどうだった？いや、それが、シーラは自分の体の変化にすでに気づいてしいました。体の変化？彼女の胸元に紫色の斑点がありました。これは俺が一回戦った女の資料にもついていったものと同一です。その斑点とやらを詳しく教えてくれないか。直径が1センチから2センチぐらいの紫色の斑点がいくつも皮膚の表面からシミのように現れていました。まるで蘇生薬が体の中から出てきたように。スティーブ、ああもうてんてんてんですね。彼女はそれを自分で治そうと次の日病院に行ったんです。だけどパープルスカイの成分がわからないため病院も対応できません。それで自らパープルスカイの調査を。そうです、ライルさん、お願いです。何かシーラを助ける方法はないんですか？多分紫色の斑点というのは血液中で育った DNV が溢れ出してしまい血管を溶かして体内に放出してしまったものだろう。恐ろしいこと言うな。すでにシーラの体は大量の DNV が繁殖している。もう少し早く気づいていれば少しは抑えることもできるが、今の私の力ではそこまで体を動かし DNV を食い止めることはできない。そんな、
だがたった一人だけシーラの体から DNV を消滅させることのできる人間がいる。だが、誰？その人は誰ですか？誰？そんな重要人物いいんだ。教えてください、ライルさん、スティーブさん。シーラの体を治せることのできる人は DNV を一番よく知ってる人間。そうなの。そう、蘇生薬の生みの親であるクーガー・ハミルトンだ。マジかよ。何をこんな時にそんな冗談を。コール、ライルが冗談で言ってると思うか。当たり前だ。現にドクは2年前に死霊に殺されて死んでんだぞ。そう、君の言う通り彼は死んだ。だが今でも彼の体は腐らずに残っているとしたら、ドクはクーガーは死霊に頭をかじられたんだ。そのため彼自身も死霊になることを恐れて俺にトリガーを引かせたんだ。まあそうですね、やりましたからね。確かに彼の脳は俺が撃った弾で完全に破壊されている。彼はもう蘇生できない。それに彼を人間らしく死なせてやりたかった。彼を死霊になんかさせたくなかった。だが現に彼の体は生きているよ。そんな、まさか。昨日俺とライルはディスビル霊園に行ったんだ。ああ、あそこの湾の時、逃げた、墓場か。ディスベル霊園に？じゃあ、夜中に車で出て行ったというのは？ああ、私たちだ。2年前の事件が起きた時、隣町で発見された死体はすべてディスベル霊園に埋葬された。でも、違うか。逃げた墓場は違うのか、あれは。もちろん、クーガーの遺体もな。私たちはクーガーの墓を探して、彼の遺体を調べたんだ。彼の心臓は完全に止まっていたが、体の細胞は未だに生き続けていた。2年間もじゃあ生きてたってこと？細胞自体は。そしてほんのわずかだが、彼の脳波が確認されたんだ。そんな。コール、こっちの部屋に来るんだ。君が入りたがっていた実験室で私は何をやっていたかわかるだろう。ここはライルの実験室だ。私も昨日初めて部屋に入れてもらったんだ。準備はできている。そこにある筒状のガラスケースを見てくれ。何があんの？うわ、脳みそかよ。ここでも。これは。それは1階でコールを襲ってきたブラッディ・フォックスの脳だ。すでにトイレで舌を噛み切っていた。これがあの男の脳。いや、よく綺麗にこんな取り出してんな。今からこの脳にアクセスする。私の声が聞こえるか？が、聞こえるなら返事をするんだ。誰だ？ここはどこだ？こんなことでいいの？すごいな。まさかこんなことが。びっくりするのも無理はない。この実験は DNA に関する様々な原因を追求するため、8年前からアメリカやイギリスなどの医学界で行われている実験の一つだ。最も生きた脳の研究だけあって、どの国でも極秘で行われているから一般人には想像もつかないことだがね。はぁ。でもなんかすげえなぁ、こんな技術。なんか、でも豚の脳みそはなんかどうのこうのっていうの記事で見たなぁ、そういえば。でも、どうなんだろうなぁ。まあ、いや。ここはどこだ？俺はどうして動けない？物が見えるのか？ぼやけている。男が二人俺を見ている。お前さんの名前は？キース・ヘンダーソン。脳が新しいせいか意識がはっきりしてるようだな。どうしてこの研究所に来た？ダメだ、言えない。俺は一人の男を殺せと頼まれた。誰に頼まれたんだ？ダメだ、言えない。ダニエルか。ダニエルに頼まれたんだな。やめろ、来るな。まずい、禁断症状だ。がー、おー、こういうところアニメーションするのね。ほー、これで分かったろ。あとはコール、君次第だ。シーラの治療をするためには蘇生薬を一番よく知っているクーガー博士に聞くしかない。だが
君の言った通り、クーガー博士の脳には君の撃った弾丸の傷が入っている。ましてや埋められていたからかなり時間が経っている。彼の意識はまだ残っているかいるのかどうかもわからないが、私の調べによると彼の脳は今でも正常な脳波が感じられた。うまくいく可能性の方が少ないが、やってみる価値はあると思うのだ。こればかりは考慮を無視して我々の判断では実行するわけにはいかない。考慮の言ったようにクーガー博士を人間らしく死なせて やるのもいいだろう。我々は君のやりたいようにさせるつもりだ。コール、判断してくれ。いや、ちょっとセーブさせてくれ。しばらく考えさせてください。いくら折れてもこんなことを今すぐ決められない。いいだろう。シーラがあの様子だとそんなに時間はない。1時間以内に答えを出してくれ。わかりました。そっか、そんなことが。シーラどうだった、ライルさんの話。はい、ということでですね、とりあえずシーンが変わりましたんで、まあこれから決断ですけど、なんかちょっと悲しげな音楽ですね今回は。はい、じゃあ一回ここで動画を止めさせていただきたいと思います。最後までご視聴ありがとうございました。それでは失礼いたします。ブス島でした。ではでは。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、コメント、高評価をしていただくと今後の励みになります。よろしくお願いいたします。